どうもまだ底辺 YouTuber のらんまるです。3月ぐらいから動画投稿真剣に始めて、まあ、5ヶ月ぐらいが経ったわけなんですけども、登録者、まあ、3000人ちょい、思ったようには伸びねえわけですよね。でまあ普通に思うんですよ、最近 YouTube ってクソだなって。視聴者と視聴時間で限りがあるからさ、そこ全部上位層に取られてるし、おすすめ機能がクソで僕の動画マジでおすすめ上がんねえし、総括して YouTube ってクソなんよっていう風に思ってるんだけど、世の中には YouTube ドリームを軽々と、もうそれはファーストクラスのキャビンアテンダントが客にキャビアを差し出す時のようにふわっと掴み取ってしまう天才がこの世にはいて、まあ普通に意見を聞きたいなと思ってコラボです。今回はサスケくんでーす。こんにちは。本物だー。本物です。本物 YouTuber のサスケって言います。登録者は一応その、まあ、71,554人。多すぎ多すぎ。え、そちらさんの登録者数は？まあそうだね、3300人ぐらい。うん、まあ比べるまでもないか。まあそうだね、こんなつもりじゃなかったんだよね。あ、カメラ寄りました。まあってことで、彼はまあいわゆる天才の類なんですよ。うん、まあ否定はせんけど、まあ正直言ってね、自他ともに認める天才みたいなところはあるんだけども、どうやったら伸ばせるのっていうことをシンプルに教えていただきたい。でも本当に何だろう、本当にもうまとめちゃいます。はい、ね、本当に必要なの一つだけ、才能。これこれだけかな。本当に努力とかは本当にしなくていいし、2ヶ月に1回投稿するだけで全然いいしっていう感じかな。クソゲーガチでクソゲー。いやもうね、辛いぜ。僕がさ、せっせこせっせこさ、 TikTok でさ、コメント返して毎日3本とか投稿して、2ヶ月ちょいで得たフォロワーがさ3万とか、何サスケくん2万5000とかじゃん。投稿本数さ6本とかじゃん。まあまあまあ、なんかバグじゃね、おかしいと思う。俺はもう運やん。おすすめに好かれてるのかな。いや運営抱いたし普通に。あ、なるほど。じゃあそれ運営抱いてないのが悪いのか。うん、1本目の動画からさ突然バズったの。うん、YouTube ってさ、どうやっても1本目でからさボコボコおすすめに乗るってのはさありえないと思って。あ、 YouTube のおすすめ、まずは TikTok ってこと？そうそうそう。あ、まずはじゃあ載せた動画が TikTok でクソ跳ねて YouTube に流れてきたってこと、視聴者が。あ、そうそうそう。あ、それで登録者が増えて YouTube の動画もそれでいっぱい見られたからおすすめ乗ったって感じ、うん、しかも特に最初って重要やとは思う。なんか新進気鋭感みたいなのは大事だと思う。新しいやつ出てきたぞ感で、そこのスタートダッシュやばかったよね、サスケ君。震えたもん、結構。多分サスケ君のデビューを見て、うわ俺もって思った底辺 YouTuber 数知れないぜ。たくさんの底辺 YouTuber の死体を生み出してるよ。まあでも半分ぐらいは買ってるし。あ、なるほどね。結構太いね半分買ってたとしてもさ、3万5000人ぐらい本物ってことだから負けてるんよね。ゴリバズしてさ、その後の動画もさゴリバズするじゃん。でそれも TikTok からだ、普通に YouTube がポンポンいったの。最初の方は特に TikTok 上げてたな。でもあ、やっぱそうなんだ、うん、で流してたってことが YouTube に。あ、もう今消されたやつとかもあるから、 TikTok で普通にガイドライン違反で。そうそうそう。あれキモいよね。あれさ、まあこれは分かるっていうのもあるけど、うん、これは分からんっていうのもある。いや、そうなんだよね。僕プードルで結構来てるからさ。あ、でファンマになってる。あ、そうファンマになってるアーチテーゼとしてファンマにしてるんだけどみんな、あの僕のファンマプードルなんで、うん、あの使ってね。どっちかというと俺やけど確かに。1本目ってさどれぐらいの数字で止まった？ TikTok と YouTube ミリオンいった？ TikTok いったと思う。多分140K ぐらいいいねが来た気がする。いいねが 140K も、うん、でも一番来たのはあの120K。 あれ結構さ才能感じたもん、才能だよ。うん、そっか、1本目からミリオンいってんのか。でもさ、どこで差がついたのか分かんなくてさ、うん、僕最初1本目小室圭を救いたいな。あー、やったね。それが50万ぐらい回ったの TikTok。 でも半分ぐらいじゃん、サスケくんの。僕もその、ね、サスケくんの半分ぐらいの登録者が来てもよくねって思うんだけど、うん、そこで800人とかしか増えなくて。やっぱさ YouTube で見たいやつと TikTok で見たいやつと、うん、YouTube とも TikTok でも見たいやつ分かれるよね。ジジとかやっぱ TikTok ではめっちゃウケるし。うん、確かに才能の差か。格の違い言っちゃう、言っちゃうか。白じゃない、白か。センス別はとも言える。ここまで負けたの久しぶりだぜ。いやマジでな、でもすごいんだよな。そう、思わんか山本。震えたぜ
マジで。 YouTube ドリームの体現者すぎてさ、喋るだけ、カル字幕だけ、短めの動画でボーンいって、登録者ボーンいって、速攻収益化してお金使ってゲームして、で、やっぱお金ねーって動画上げるっていう。あ、やっぱそう思われてんだ。もうそうでしょ。正解です。知ってるやん、うん、普通のこと下までって感じ。いや、普通のこと下までとは思ってないけど、おらんなとは思ってはやったよ。まあ、なるほど。こういう系おらんな、うん、すげえ。やっぱすげえわ。つく場所、はい、目のつけどころセンス、嗅覚、目の良さだよな。確かに僕メガネしてるし、うん、目悪いし。売れたい欲みたいなのが見えないのも。あ、いいんだろうな。なんかこう胸焼けしないというか、見てて、あ、すげえなって思います。褒めんで大丈夫。そこは感動してて言葉が出ない。本当に正直なところ。すごい恥ずかしい。好感度下がらんかな、この動画。でも最初からランボルチャンネルは見てくださってるでしょ。うん、何で知ってんだっけ。 YouTube 始める前にサスケくんに DM した。始めようと思うんですけど、どうやってバズりました。そうだ、そう、普通にやっぱこうなりてえって思ってさ、始めたから。え、この僕の人間性に憧れたみたいな。人間性ってわけではないかな。そんな否定せんでもいいけど。あの頃 DM 全部返してたもんね。帰ってきてびっくりしたもん。で、女だけになって鍵外してるアカウントになって、で、可愛いやつだけで、今はインフルエンサーにしか返してますよ。まあ、抱きまくってるからね。やっぱそうなんだ。YouTube ドリーム 1.1 万もいるとね、僕もそうやってインフルエンサーとか抱いてみてー、ファンとか抱いてみてー、やってるやろ。まあ結局さ、何も分からないんだよね、彼ら話を聞いても。どうしたらバズるのか。でも一個、まあこれから YouTube を始めたい人とかに伝えたい、新しいことやってるぞって 99.9% 失敗するからやめた方がいいな。ある程度既存のプラットフォームに乗っ取って無難に硬いところを攻めるのが結局は一番いいと思う。新しめの YouTuber、 コムドットとかさ、平成フラミンゴとかさ、その辺のわちゃわちゃしたのいるじゃん、うん、あの辺も別にさ、画期的なことをやってるわけじゃないじゃん、企画とかって。だからやっぱその新しいものって求められてなくて、こういう感じの内容だよねっていう安心できるものを求めてるのかなって思ってて、うん、実際僕らもだから、まあ今はただ喋ってるだけやけど、元々の予定やったらここにあの Uber Eats さんの1万円企画をしてしようとしてたし、うん、Uber する予定ではあったけど、僕ら食細いからさ、食べきれないんだよ。サスケくん、ちなみに何キロ。42。かっこいいわ。かっこいいの。かっこいい。マジでかっこいいよ。おかしい。いや、マジでね。でも山本は体重62とか。なんで。まあ結局あれだよ、サスケくんになろうと思わない方がいいっていうのが結論から。格が違う。でも、あ、案外なんかその最初からわからんもんなんや、身の丈を。そうそう、俺にはなれないみたいなのは。この人みたいな面白さは僕には出せねえなっていうので。いや、でも TikTok は絶対方向性合ってるよね。うん、絶対に合ってるんだよね。一番得意かもしれない、うん、適当に喋るみたいな。見つけちゃったよね。それにしても伸びないけどね、うん、ちょっとだから TikTokカーになってるよな。そうなんだよ、ね、街で声かけられるとき TikTok はですよねって言われる。それは嫌で。そうだな、ちょっと怖いね。 TikTok にバンバン切り抜き上げるっていうのも、これどうなのかなみたいな。あ、まあ、切り抜きだったらいいんじゃない。多分横動画の切り抜きだったら、あ、こいつ YouTuber なんだろうってなると思うけど、縦動画だから多分 TikToker だなってなってるんで、まあ、TikTok が増えたら必然的に YouTube は増えるだろうと思ってやってたから、まあ間違いではなかったんだけど、還元率が悪い。100万回って数百人とかしか、サスケくん最初100万回って数千人とか別に。いや、みたいな。それはその動画だけで1万いったの。 TikTok も YouTube も1本だけ動画があるっていうのが見た目の良さやったんやろうなと思う。あまりにカリスマティックというか、うん、ドラマチックではあって、うん、初投稿そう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 1ミリオンでっていう、ね、ショーツは25万いったんや。ショーツってなんかあんま登録はせんだよね。低評価クソついた。6割ぐらい低評価あったの。小室圭さんは天才ですってところまでしか言えなくて、あの小室先輩は天才です。はい、めっちゃ老害にブチ切れられて、チャンネル全体の平均がそれに引っ張られて今でも低い高評価。あー、低評価も大事でか、まあ実感にはなるよね。悪評は無名に勝る、ということで締め出したね。締め出した。締め出したね。ということで、ありがたいお言葉を僕が YouTube で始めた時に参考にしたサスケくんからいただいたんで、サスケくんの登録者の方もちょっと見てほしい。ああ、そうだね。サスケくんのコラボ童貞をね、奪い去ったってことで筆下ろした。筆下ろしてやったよね。プライベートのコラボはまあまあしてますけど、動画ではね、一応 初コラボっていう体では一応、ね、今日はありがとうございましたって感じですけど。
まあということで、うん、結論 YouTube はクソ、みんな始めない方がいい、こうなれると思わない方がいい、うん、マジで苦しい道だぜ、うん、ただ僕はこいつを超えていく、うん、以上コムドットでした。以上負け犬の遠吠えでした。負け犬クソ本当に悔しい。